影が背伸びして日暮れの時間だ。読みかけのストーリー続きはどうなるのかな。落ちていた枝を振り回したけん、一人歩いてもつまらなくてなんでだろう。好き嫌いとか仕方ねってさ、ひっくり返したおもちゃ箱。大きいことがすぐ小さく見えてきて、はは帰りたくなってきた。 Home sweet home、 ゆとりもないし忙しいだけど、一緒に温かいご飯にしよう。難しいことは日々から、今日はぐっすり明日を夢見よう。